快に焼ける猫たちの瞬間5000。第5位、ブラッシング失敗。甘えん坊の猫が思わず抱きついてくる姿が可愛すぎる。第4位、最初から伸びるつもりだった猫、あまりにもごまかし方が下手すぎる。第3位、いたずらがバレた猫の挙動が可愛すぎる。上目遣いで許しを請う姿にキュン。第2位、いたずらがバレた猫が急に振り返る顔面スリスリで可愛さ全開。第1位、天才猫の盗み食い方法。毛づくろいでごまかす姿が愛おしすぎる。